台風の日はお家デートがいい。雨で外では遊べないしね。お家で DVD 買ったり、グルメ作ったり、密着できるよ。台風の日は各々の家でオンラインゲームが良いと思う。会わなくてもお互い楽しい時間を過ごせる。二人でゲームに熱中しちゃおう。オンラインゲームも楽しそうだけど、そんなに強い台風じゃなければ、お家デートにするのもありじゃないかな。お互いの家で休憩しようよ。他に出るのがめんどくさいでしょ。論破で意見を書いてみよう。いろんな意見が丸分かり。